なんでほんと取ったらやらなくなっちゃうの？ほら、さっきやったじゃん、お尻上げてキュッキュッて。ちょっと違うね。ドアやめろ。こっち来るな。ほら。そうじゃないです。歩いてほしいんです。むしゃむしゃむしゃ。食べちゃうの？ほんと取ったらやらなくなっちゃうの。ほら、さっきお尻上げてキュッキュッってやってたじゃん。やってよ。あら、回っちゃうの。ポテン。春の地元北海道から初登板の観戦ツアーに参加した30人余りも早速球場を訪れました。食べちゃうの？ああ、またかい。こら、やめろ、よだれをつけるな。日本のそのレベル、アメリカにもメジャーリーグも大丈夫だよっていうのは、どこを見せてほしいな。さすがはあれか、いうふうになってほしいな。